僕の風呂入ったことあるけど。あるの？あるよ、子供の頃。あの家族みんなで混浴風呂に入った。Hello， 大家好，我是生活在日本的丸子。啊、前几天呢，我发了一期关于日本浴室的这个视频嘛，然后很多朋友对日本的这个混浴和泡澡啊很感兴趣。日本人さ、その混浴の文化が入ってない。でも私はさ、日本に来て混浴あるとこはね、一回も入ったことないっていうか、見たこともない。ていうか、ほとんどの人はないんじゃない？でもなんでその日本人がさ、その混浴するっていうイメージがそんなに強いの？いや、そこまでは強くないでしょ。混浴の風呂入ったことあるけど。あるの？あるよ、子供の頃。あの家族みんなで混浴風呂に入った。家族みんなでしょ。え、でも知らないおじ、男の人も女の人も。あ、そうなの？いるいるいる。すっぱだから。でもそこしか行ったことはない。東北の方の温泉だったと思う。旅行で。若いお姉ちゃんもいるの。おばさんばっかりです。いや、混浴なんて普通の女の人入らないからみんな行かないでしょ。日本人はやっぱそのお風呂が好きじゃん。あの娘さんがさ、お父さんと一緒にお風呂も入るじゃん。ね、十いくつの女の子はさ、お父さんと一緒にお風呂入るとか。入らないだろ。10歳ぐらいまでじゃないの？わかんないけど。え、妹と一緒に、と一緒にお風呂入ってたよね。入ってた。いくつの？小学校何年生ぐらいだろうね。2、3年。わかんない。1、2年生。5、6年の頃は入ってなかったと思うんだけど。いや、基本別だよ。いつも一緒に入ってるわけじゃないよ。てか、ほとんど入ったことないよ。据说呢，最早啊，泡澡是和佛教一起呢，从中国传入日本的。等到这个江户时代的初期啊，大概是1600几几年啊，这个澡堂子呢就已经很普遍了。当时呢，这种混浴呢是非常常见的。大部分人呢，他是单纯的就是为了享受这个泡澡啊，但是呢，也不乏有一部分人呢，他目的不纯啊，所以就是当时的政府呢，慢慢的就是禁止这个混浴的这种形式，所以现在呢，基本上看不到混浴，也很少有这种混浴的这种设施了。现在呢，就是每家每户呢都有浴槽，是冲洗干净之后，然后再进浴槽里面泡，所以大部分呢是一家人。泡一槽水，和父母一起泡澡呢也是非常常见的。但是我呢曾经在电视里面看过一期啊，就是说女儿十几岁了还和爸爸一起泡澡啊，其实当时我也是挺惊讶的。但实际上应该不是很多个例吧，我周围还真的没有遇到过类似于这样的，就是十几岁了还和父母一起泡澡。我家老大呢大概是我记得6、7岁开始啊，他就自己洗澡了。比如说就水上乐园这种公共设施呢，一般也是6岁左右，就需要更衣室是分开的。你们还有什么比较感兴趣的事情吗？可以评论区留言给我。我们下期再见，拜拜。